猫に小判っていうことわざあるじゃろ。意味が貴重なものを与えても本人にはその値打ちがわからんってことの例えらしいんじゃが、わしは小判もろうたら嬉しいぞ。キュールどんだけ買える思うんなら。そもそも自分ら猫語わからんじゃろ。わしみたいに喜ぶ猫だっておるんぞ。それを猫にあげても価値がわからんって。なぜ決めつける。そういう偏見やめてくれや。じゃけこのことわざ好かんのよの。